40年以上の歴史を持ち、旬な食材を使った料理を提供する下関市の料理店勝本が今年3月、うなぎ料理を専門とするお店をオープンさせました。その名もうなぎ専門店うな勝。主にテイクアウトや下関市内へのデリバリーでうなぎを販売します。うなぎがですね、ご自宅にですね運べたら、お客さん喜ぶんじゃないかなというところから始まりました。高級品でもあるんですけど、やっぱり身近にどこか手届きやすいような存在でありたいなというふうに思っています。こちらで焼き上げるうなぎにはこだわりが詰まっているんです。国産に特にこだわっておりまして、唐戸市場から鹿児島産だったり宮崎産のうなぎが取り寄せて、そこから当店に運ばれてきます。水質が豊かな場所で育ったうなぎを仕入れているんです。うなぎ料理には合わせるタレも大事ですよね。今日はもう創業45年になるんですけど、先代の時から引き継がれたタレをですね、ずっと大切に守りながら、私と料理長しかですね知らないレシピとなっております。秘伝のタレ。細かい材料は企業秘密。地元の醤油や素材を使って甘めに仕上げているので、食欲が減る夏場でも食べやすいんです。その焼き方は関西風という、どちらかというと表も裏もカリカリに焼いてっていう形にはなるんですけど、そちらの方にこだわりを持ってやっております。関東風は蒸し焼きにし、関西風はカリッと焼き上げる特徴があるうなぎ料理。こちらでは関西風の焼き上げる方式を採用しています。表はカリッと、中はふっくらと仕上がるんです。メニューは4切れ入りのうな重に加え、8切れ入りの特上うな重、うなぎを細かく刻んだひつまぶしなどが揃っています。栄養価も高く、夏バテにも効くと言われているうなぎ料理、この夏じっくりと味わってみてはいかがでしょうか。若い方からお年寄りの方までうなぎっていうのはどうしても夏場とかには食べたくなると思いますので、できるだけですねそういう方たちの需要に合わせてうなぎをもっともっと普及できるように私たちも努力していきたいなというふうに思っております。